三代目様。おお、石器、お主にも世話になったの。ああ。見つけたか、医師の秘密を。はい。それを持ち続けるのはたやすくない。時にはなくしてしまうこともある。じいさん、今は休まねえと。人はいつでも意志を拾い直せる。壁に当たるうちダメだと思って捨ててしまった意志でも、再び己と向き合えたのならもう一度拾えばよい。意志にはいろんな面があるんじゃからな。ああ、その通りだな。そうやって磨いていくうちに、やがて世界で一番固い意志となる。それが人が生きるということじゃぜ。この先どんなでっけえ壁にぶつかったって、俺たち手放したりしねえってばさ。それでよい。お主らはなくすなよ。大貫さんだって拾いましたよ。もう一度、最後にもう一度食べたかった、この葉の団子を。食べられますよ。できるかの。なんせ老い先短い老人じゃからの。